この動画は過去動画の再放送です。途中紹介されている別動画は現在アップされていないものもあり、リンク切れしている場合がありますが、ゆっくり再アップしていきますのでお待ちくださいね。それではご覧ください。こんにちは、斉藤直樹です。今日も気まぐれ添削やっていきたいと思います。今日の作品はこちら。すごくね、かっこいいイラストですよね。甘党さんの作品で、タイトルはもののけの委員長。はじめまして、斉藤直樹先生。今回は黒髪、人外、鬼のお面、学ランと私が好きなものを全て詰め込んで描きました。デジタルを始めて2日目なのですが、自分でもなかなかうまくいった作品なので、もっとかっこよく仕上げたいという気持ちで添削に応募しました。肌の色を暗くして人間味をなくし、怒らせたら怖いぞという気持ちを出すために、手でも角を作っているのが個人的にはうまくできた部分だと思います。デジタルの勝手がまだわからず、加工や背景の描き方がまだまだなのと、服のシワを描くのが下手なのでご教授いただけると嬉しいです。体や構図のバランスも違和感があれば遠慮なくご指摘してください。違和感のない色選びのポイントもあれば教えてほしいです。とのことです。いやー、甘党さんのこだわりポイントがすごく明確に現れていて、僕はね、この絵すごく好きです。いや、好きなものを詰め込んだって簡単に言ってますが、みんながみんなね、それをできるかって言ったらそんなことはもう全然なくて、多分ね、これは絵を描く人はもしかしたら自然にできている人多いかもしれませんが、自分が本当に好きなものを好きっていうのって結構勇気がいります。だってもしそれを誰かに否定されたら、自分も傷ついちゃうじゃないですか。だからね、つい防衛意識が働いてしまって、自分の好きなものを隠してしまう人も多いと思います。でも甘党さんはそれを素直に画面に表現できてますし、こだわりもね、ちゃんと見て取れます。それがね、本当にすごいなっていう風に思いました。で、今回の添削のポイントなんですが、ズバリですね、可愛いとかっこいいの書き分けについてです。甘党さんはね、コメントの中で、もっとかっこよくしてあげたいっていう風におっしゃってますよね。でもこの絵ですね、実はかっこいいよりも可愛く見せるための見せ方をしてしまっている部分が結構あって、それがこの絵がもっとかっこよくなることを邪魔してしまっているんですね。可愛いではなくかっこいいという印象を作るにはどうすればいいのか、その部分に着目しつつ添削を進めていきたいと思います。それでは早速行ってみましょう。まずですね、この絵をかっこいいではなく可愛いに見せてしまっているポイント。それは、頭身です。頭身が低いと、やっぱりどうしても幼く見えてしまって、可愛いに寄ってしまうんですね。もちろんね、狙って少し可愛くも見えるバランスで意識して描いているのであれば、それはそれで OK なんですが、でもね、他人から見た時って自分が想定しているよりも過剰に可愛くなりすぎちゃっていることってね、結構よくあるんですよ。ちょっと調整してみますね。はい、いかがでしょうか。かなり思い切って頭身を上げたように見えるかもしれませんが、このぐらいのバランスになっても、このキャラに含まれる可愛さって、そんなに目減りしてないと思うんですよね。でね、もう一点、これもかっこよさではなく、可愛さを強調してしまっている表現があります。それが、俯瞰構図ですね。俯瞰構図で見ると、表情やポーズによっては、ちょっとこう、上目遣いというか、こびているような印象を強調してしまう演出になることがあって、この絵の場合もね、若干そういう風に見えてしまっている部分もあるような感じがするんですね。なので、上目遣いをなくすために、逆に下から見上げているような構図にしてあげると、狙った雰囲気が出せるんじゃないのかなっていう風に思いますので、やってみます。
はい。いかがでしょうか。ごめんなさい。ちょっとですね、さっき頭身を直すときにですね、目をちっちゃくするのを忘れてしまったので、今合わせて目を少し小さめにしてかっこよさを強調してみました。はい。このようにですね、下から見上げる煽り構図にすることで、キャラがカメラに目線を送ると、自然とね、見下すような目になりますよね。このおかげで、ちょっとこう、偉そうというか、上から目線感が出てると思います。これによってもですね、可愛いからかっこいいという印象に寄せることができますね。そして、ここで今日の重要ポイントをお話しします。目のね、ハイライトの入れ方です。今ですね、この目の上の方にハイライト、こんな風に入っているんですが、このハイライト、実はですね、ちょっと可愛さを強調してしまっています。試しにこのハイライトを単純に取ってみますよ。はい。どうでしょう。ついてるのと、取ったの。ね、見比べると、このハイライトがあることで、可愛くなりますよね。ほら。これだと可愛いし、これだと可愛さが取れた状態です。もしね、かっこいいっていう表現を強調したい場合、実はこの部分、目のね、上の方にハイライトを入れるのってあんまり得策ではないんですね。でも、完全にないと、それはそれでこう、死んだ魚の目っていうか、ちょっと怖いじゃないですか。そんな時には、はい、こことかね、こういう目の横にハイライトをちょんって入れてあげる。そうすると、目も死んだ目みたいにならずに、でもちゃんとかっこいい。そういう効果を持たせることができます。でね、ちょっと今目だけ直したので、角度的にホイッスルとか、あとは鬼のお面とか角度がちょっとだけ不自然になってしまいました。そこも角度調整していきます。はい、こんな感じ。それと襟元についてもそうですね。ここも煽り構図なので角度が違ってきます。直していきましょう。はい、どうでしょう。目だけでも煽りであることは伝わりますが、周辺の角度もきちっと修正することで絵にね、より説得力が生まれますよね。こういう細かい部分のこだわりは結構重要だと思います。で、ここも少しだけ可愛い演出になっている部分がありますね。ここ、奥の腕の敬礼の角度ですね。これは多分ですね、画面に入れるために肘を少しすぼめてこじんまりとした敬礼をしているんですが、このこじんまりとした敬礼ってなんかこうちょっと可愛いじゃないですか。女の子がやったら可愛いと思うんですが、この人鬼ですからね。鬼はね、虚勢を張ってでももっとこうビシッとしていた方がいいような気がしますので、肘を横に広げて堂々とした敬礼ポーズにしてあげましょう。はい、こんな感じですね。腕の腕章もね、フォントがちょっとプニッと可愛い感じのフォントになってしまっていたので、もうちょっと角張ったフォントにしてあげるとかっこよさが強調できると思います。そしたらね、ここで服のシワを描きましょう。服のシワをうまく描くポイントはですね、ざっくり言うと、どこに布が引っ張られているのかを考えることです。例えばこの絵では、両肘を上に上げてますから、胴体のこの部分の布、これが両肘に引っ張られているはずですよね。なので、こういった感じのシワができるはずなんですね。それを意識しながら影をつけていけばいいんです。やってみます。
はい、こんな感じですね。さっき解説したように大きな引っ張られたシワが真ん中にできて、で、その肘を曲げたところには畳じわがあって、で、ちょっと細かいですが、この肘に袖口が引っ張られますから、こういう引っ張りじわがここにもできる。こういうですね、引っ張られるっていうポイントを意識しながら影付けをしていくと、シワはうまく描けると思います。はい。では、キャラクターの添削はほとんどできましたが、頭身を上げたので少し顔が小さくなって印象が弱くなってしまったと思います。なので少し配置を大きくしましょう。はい、こんな感じですね。では次に背景の添削をしていきます。背景は今のままでも伝えたいイメージは、伝わってはくるんですよね。背景に春の花があって、で、そこに立ちはだかって見ている人を威嚇するようなキャラ。そしてその手前にはこれ見よがしに立ち入り禁止のテープ。こういう構造って何を暗喩しているかっていうと、自分の衝動を抑えられないがゆえに必要以上に周囲に対して威圧的に接してくるっていう、この青年の葛藤のようなものです。ただ今の状態だとそれぞれのモチーフがポツンポツンってね、こじんまりと書かれてしまっているので、これも若干可愛さにつながってしまっているんですね。やり方はいろいろあると思うんですが、僕だったらこうするかもっていう例をお見せしていければと思います。まずはこうですね。はい、背景の赤い四角と周囲の白なんですが、ここを反転させて白い窓のような感じに見えるようにしました。こうすることによって学校の窓のようにも見えますから、ここが学校であるっていうことを含ませることができますよね。で、この男の子の抑えられない衝動を象徴する春の表現ですね。この絵の場合には、これは梅の花なのか桜の花なのか、どっちかだと思うんですが、春の花のシルエットを窓越しに描き込んでいきます。はい、こんな感じ。それまではね、感じたことがなかったのに、突然芽生えた抑えられない衝動。自分の中には確実にあるんだけど、でもそんな恥ずかしい衝動が自分の中にあるということは到底受け入れられない。来るな！こっちに来るんじゃない！俺に近づいてしまったら、お前を傷つけてしまう。来るな！止まれ！ホイッスルピー！みたいなね。そんな感じで、ここで立ち入り禁止テープの順番なんですが、そういう衝動を無理やり抑え込んで、他を寄せ付けないために張り巡らしているわけですから、このテープは結構多い方が雰囲気が出ると思うんですね。なので本数を増やしてこんな感じにしてみます。はい、今まだちょっと当たりだけ取った状態なのですが、このぐらい多くていいと思います。で、模様を描いていきますね。はい、こんな感じですかね。もうどうあっても立ち入り禁止にしたい。この少年の切羽詰まった感じがこのテープの量で表現できると思います。で、最後にそれでも溢れ出てくる抑えきれない衝動を表すために舞い散る花びらエフェクトを追加していきたいと思います。はい、こんな感じ。今回の添削は以上となります。並べて比較していってみましょう。
はい、右がビフォー、左がアフターです。こんな風に変化しました。いかがでしょうか？モチーフはね、全然変わってないんですけれども、量が増えることによって結構ね、伝わってくる印象が変わったと思います。いかがでしょう？今回の添削では、可愛い印象をどうやったらかっこよくすることができるのかについてお話ししてきました。まずはキャラクターの部分ですね。男性キャラをかっこよく見せるには、肩幅を広く、頭身を上げること、そしてポーズをこじんまりせずに大きく見せること、そして煽り構図で描くことによって自然と見下したような目線になるので、少しね、威圧感を強調してかっこいいという感覚に寄せることができます。次に背景部分に関しては、それぞれのモチーフをポツッポツッと散在的に配置すると、それが可愛さにつながってしまいます。そうではなくて、時には思い切ってこんな風に数をブワーッと増やして大胆に配置することによって、画面構成的にかっこいいという印象を作り出すことができると思います。この絵の場合はね、この男の子が自分の変化を受け入れられずに葛藤する必死の姿を描いているので、そこまで分かってみるとね、男の子ってこういう時期あるわよね。この必死の姿、可愛いわ。みたいなね、なんかそういう巡り巡って可愛いなっていう風に思っちゃう人もいると思うんですが、それは別の話なので一旦置いておいてください。はい。それと今回はシワの描き方についても添削の中で軽く触れたんですが、もっと詳しくそこんとこ教えてっていう人も多いと思います。そんな方にはこちらの動画、誰でも簡単服のシワをうまく描く方法をご覧ください。シワの種類には大きく分けて3種類あって、それぞれどうやったらうまく描けるのか知っていただけると思います。それでは最後にコーナー、気まぐれじゃんけんのコーナーです。いきますよ。準備はいいですか？気まぐれじゃんけんじゃんけんポン。それではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。ということで再放送をお届けしました。いかがだったでしょうか？新チャンネルのチャンネル登録と高評価もよろしくお願いします。